皆さん、昨日、東京ゲームショウの生配信を見ましたか？今回は、ダウンロードコンテンツの情報以外、まさかあのガンダムゲーを、クソゲーにする有名のバン、ムが、プレイヤーの声を聞いて、いろいろ調整が入ってくるとは、今回はこの辺の情報をまとめて、個人の意見を含めて、紹介させていただきます。まずはダウンロードコンテンツから、今回はダウンロードコンテンツに、月と光の騎士と、ダウンロードコンテンツ3、先行と申請の情報が、解禁されました。2からは、ムーンガンダムと、騎士スペリオルドラゴン、そして3からは、ガンダムエクシアリペア4、クシーガンダムと、ペイネロペイ。ムーンガンダムは万能機となります。万能機といえば、呪いがかかりますが、まだ生配信から見ると、武装はどっちかというと、格闘機に近いので、俺はこれで期待できそうですね。騎士スペリオルドラゴンと、ガンダムエクシアリペア4両方とも格闘機で、通常格闘はおそらく5段格闘。個人的に、ガンダムエクシアリペア4の、サブ2を使った後、手だけがトランザムになるのが気になります。それから、クシーと、ペイネロペイ。今回は予想通り、劇場版の方でした。今回配信で両方の動きを見れないのが少し残念だったんが、あだ今までマキオネや、G ジェネの戦闘スタイルから考えると、打撃機の可能性が高いですね。というか PV を見て、まさかあのペイネロペイが、めっちゃ動くじゃん。こんなにも動くのは全く予想外でした。いやこれは期待できますよね。期待は以上の5機で、さらにダウンロードコンテンツ2には EX ミッション極み3と4、3には EX ミッション極み5も来るということで、ダウンロードコンテンツの情報は以上となります。それから皆も気になる修正の内容、まずは内容を読み上げます。モビルアーマー戦を中心としたボス戦のバランス調整。2、キャピタルの入手量増加。3、敵機対撃破時のロック音の挙動変更。4、キーボード、マウスでの操作性の向上。そして5、修正や改善。皆の知ってる通り、バン、ムというゲーム会社って、ゲームを発売した後、そのゲームがどんだけ叩かれても、全く調整が一切来ないのが、有名だったんが、ただ今回に対して、まさかここまでやるとは予想外でしたので、ここはもう少し詳しく話しましょう。まずは1、モビルアーマー戦の調整。本作のモビルアーマー戦、正直言って、とても厳しいです。まず、7割以上のボスがビーム無効できる、アイフィールド持ちのため、準ビーム持ちの機体の場合、アイフィールドを破ったら、ボスの弱点がビームに変わるため、そこまで問題ないと思いますが、ただビーム、実弾両方持ちの機体、例えばみんな大好きフリーダムでやると、こちらのビーム武器のリロード中、ボスのアイフィールドもじわじわ回復されるのせいで、実弾武器が足を引っ張って、準ビーム機より効率が悪くなる、こういう感じの事前情報を知らない場合、初見殺しというケースが多かった。また、今作のモビルアーマー皆も、スパーマを持っているため、普通の攻撃ではひるまない、格闘機で挑むと、ダークソウルが、エル、リングのボス戦より、難しいと感じました。よって今回の調整は大きいですね。それから2、キャピタルの入手量を増やす。俺は多分皆も体験したことだと思う。最初からフェニックスの入手や、いろんな情報が判明された今では、そこまで問題にならないかもしれませんが、ただ最初は本当に厳しかった。初期にジムやザクしか持たないため、それらに対して改造したくない気持ちはわかる。が、今作敵と一定のレベルが離れると、敵へのダメージが全然通らなくなり、敵からのダメージもすごいことになるため、よってほぼ強制的にレベル上げられて、資金を使わせることになります。もし一気縛りの場合、そこまで問題にならないが、ただ、その後強い機体が追加されて、その新機体たちを使おうと、今まで使った資金を返却できないため、また一から機体を鍛えることとなり、周回しないといけないということです。問題は今作序盤や中盤、特に第1から3章までの間、1個のステージをクリア後の入手資金って、だいたい何百か千くらいしかないため、そのステージを何十回周回しないと、なかなか資金を調達できないのせいで、皆も疲れるじゃないかな。よって今回収入が増えることに対して、これは正しいと思います?さらに3、ロックオンの問題。本作のロックオンは、バトルやバーサスシリーズのように、自動的に、または、ロックオンのボタンを押すだけで、マップにいる敵をロックオンできるという仕様じゃなくて、自動ロックオンがないし、さらにロックオンできるのは、画面内映っている敵だけ、という変な仕様に変わりました。もし今作敵の動きがそこまで激しくないの場合、これはそこまで問題にならなかったんか。問題は、今作の敵はどれも攻撃的で、特にボス戦において、ボスを最初からロックオンしないと、不意打ちによる攻撃されることが多い。また、雑魚戦において、自動ロックオンがないため、一機を倒しても、集
手動で次の敵を探すのも面倒い。さらに敵の動きが激しすぎと、ロック音が外れることもあるため、俺らは本当にストレスが溜まる。一応今回でやっと修正されるということで、ある程度改善できると思いますが、ここは実際どんな感じになるのを期待しましょう。最後に、修正や改善。今回の生配信によると、今スイッチで発生されていたエラーを、今回のバージョン 1.2 で、やっとその辺に修正が入ります。私の友人たちにも何回これにあったので、少し遅いが、ただないよりはマシと思います。さらに、今回だけじゃなくて、これからも修正や改善を含むアップデートが来るので、これを見て、リアルで、え?という声を出しました。多分バン、無敵にも、ルーガンダムブレイカーの二の舞は、ごめんだー。またはここまでやるのは、本当に珍しいから、もしかして、今作もスパロボ30のように、今のダウンロードコンテンツが終わっても、さらに追加のダウンロードコンテンツが来るじゃないかなって、個人的に思います?ダウンロードコンテンツとはいえ、時期だけじゃなくて、本作は敵キャラやステージもきちんと作ってくれるので、もしこれからも他のダウンロードコンテンツが来るの場合、個人的にはスパロボ30と違って、喜んで買うだと思います?以上が今回の内容でした。改めて整理すると、バージョン 1.2 の修正や強制は9月21日で、DLC2 の実装は9月29日となります。そしてダウンロードコンテンツ3の情報がまた未確定で、時期的に多分10月12、13日あたりかな。29日といえば、モンハンのアップデートと重ねたのため、俺は休みを取らないと。ご視聴ありがとうございました。それではまた次回でお会いしましょう。